こんにちは。こんにちは。セレクトショップアップトの北です。山下です。今日は、はい、はい、今年からの新しいブランドですよね。アプトに入ってきた、うん、うん、南画日本初の、まあ、寝袋で有名な、世界一いいと言われている寝袋で有名な南画の、いろんなアパレルとか小物がたくさん揃ったので、今日はご紹介したいと思います、はい、これからの季節、はい、キャンプとかあのバーベキューとか行く方はぜひこれを参考にして機能的なアイテムを手に入れてもらえたらなと思います、うん、はい、はい、で、うん、お洋服から行ってみようかなと思うんですけれども、うん、こうアウトドアブランドってやっぱりどうしてもこうやぼったいっていう感じが、うん、イメージがあると思うんですけど、うんうん、そんなことなく素材とか、うんうん、デザインとかすごく街着でも着やすい。全然そうだよね、うん、なんか今日私とかこう帽子かぶってるからだけど、うん、全然そうでなかったらちょっとした羽織とかもできるから、うん、で、うん、何よりいいのがアウトドア素材のいいところってやっぱ素材が機能的なところじゃない、ね、はい、なんかこれからめちゃくちゃ蒸し暑くなったり暑くなったりする時にすごい快適な素材を、うん、なんかそれもお手頃な値段で、はいはい、で結構デザインもどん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 良くなってきてるので、うんうん、なんかこうもちろんキャンプとかバーベキューとかする方はアウトドアの方はもちろんだけど、なんかファッションとしてもなんか取り入れてもらえるんじゃないかなと、ね、うん、思います。日々日常でもこう、うん、雨が豪雨でパタッとやんで猛暑とか、うんうんうん、険しくなってきたじゃないですか、うん、そうだね、うん、最近なので、あの備えるに越したことはないっていうのもありますので、うん、体感温度とか平気で多分2度3度とか変わって、うん、変わるよね、はい、うん、過ごしやすくなったりするんじゃないかなっていうのもあり、うん、はい、どっちから私から、はい、うん、まず私が着てるこのアウター、この羽織、はい、羽織これね、あの本当元はワンピースなんですけど、もちろんワンピースとしてシーズン通して中にタートルとか着たり、冬だったらね、あのレギンス履いたりとかできるんだけど、このなんか夏の時期だったら羽織がおすすめです。 T シャツ着て、あの夜とか朝晩とかの寒い時に羽織ったりとか、これを着ることでポケットが4つ大きいの機能的なのがあるから、で、一応あのキャンプシャツワンピース、うん、そうだよね、キャンプに着ていくことを想定してるのよね。なんか素材もシャリシャリで、例えばちょっと雨降ったりとかでもなんかドライな素材だし、うん、ポケットがいっぱいしてなんかちょっとずつこうなんかちょっと入れたりするのもすごく便利だし、そういうなんか気温差にちょうど適用できるんじゃないかなと思います、ね、リップストップで格子になって、よく見ると格子状になってる、なってる、こう破けたりとかしてもそこから広がらない、丈夫な素材ですよね。薄くて丈夫な素材ですね、はい、ちゃんとねポケットに待ちついてるわ、なんか結構ここにいろいろ入れれるようになってる。車からなんかね荷物どうしたりとかするときにここにバーッて入れてもいいかもしれないね、うん、大事なものはポケットに、はい、ポケット入れたりとかしてもいいと思います、はい、で、うん、なんか中これはねもうほんと入ってきたばっかりだよね。そうなんです、うん、T シャツ、まあ何のことない T シャツじゃんっていう感じですけど、実はですねこれはポリエステルの服で、うん、質感とか見た目もなんか綿っぽい感じではあるのに、うん、ポリエステルシャツシャリッとしてる、はい、シャリシャリッとしてる、うん、から新素材で、うん、ドライミックスっていう名前の素材らしいんですけれども、うん、この南岸のねロゴのこの山をイメージしたのが結構かっこいいし、ユニセックスで、私今 S 着てるんですけど、あの男性は M サイズもあるので、まあ、私も別にオーバーサイズに M サイズ着てもいいかなっていうぐらいの感じ、うんうんうん、吸湿速乾、うん、UV カット、 UV カットもしれないんだ、めっちゃいいじゃんそれも、うん、あのへえ、いう売りがあります。これなんかすぐ乾くよね、絶対ね、すぐ乾く、うん、あの本当にすぐ乾くっていうのは、うんうん、あの登山の世界とかでもすごく大事らしくて、やっぱり綿100って心地いいですけど、うん、水を吸うとすごく冷える。そうだよね、吸いやすいもんね、うんうん、なので体が冷えちゃうんだよね、うん、なんかアウトドアグッズっていうのはこう綿じゃなく、うん、100じゃなく、うん、ポリエステルとか、うん、ナイロンとか、うん、割とハイテク素材、うん、
確かに重要ですね、はい、この T シャツですね。日常でも出先で雨に降られてしまって、うん、ブショッとなってしまってもこう多少は乾きやすいわけなので、うん、そうだよね、はい、なんか結構どことしてもシンプルで、うん、結構なんかあのかっこいいと思う、うん、すごいなんか、はい、洗濯もちろんもちろん OK ですし、うん、フェスとかいいよね、おすすめです、うん、おすすめですね、はい、あとやっぱモノトーンでいいですよね、かっこいいよね、クシンプルで、うん、なんかどんなファッションでも合うっていうか、これガラパとかしてもいいしね、いいと思います、うん、はい、はい、でしょうか、うん、で私のワンピースはオーダーの、うん、これはですね、綿が使われてるんですけど、うん、フレヤーンという、うん、ちょっとカンペ見ていいですか、うん、フレヤーンめっちゃ似合ってる、なんかもう主食に欲しいぐらいでしょ、いや本当はそうなんですよ、リサイクルコットンを使ってます、うん、にそこに混合してポリエステル、うん、はい、で、でも思ってるよりもすごいバスクシャツとかよりめっちゃ軽い、うんうん、あの見た目とか着心地は本当綿100って言われても、うん、あの納得なんですけど、実はそのポリエステルを混合して軽さと強度、うん、軽いね、うんうん、なんか割と一見厚地に見えるんだけど、はい、なんかね実際はそんなに厚くなくて、そして柔らかい、なんかバスクシャツみたいな感じの見た目だけど、うん、そんでもないそうでもない感じで、後ろ向いてるよなんかこの袖丈が絶妙なので、かわいいね、はい、袖丈が絶妙で、はい、あとシワになりにくいそうです、うんうん、あとベタつかない、まあ確かに真夏でも空気を含んでて、うん、まあなんかほぼこれだったらオールシーズン着れるよね、うん、そうですね、袖の長さ的に、うん、今も絶妙、うん、かわいい、うん、で、うん、2人ともかぶっていますけど帽子、そうですね、帽子もじゃあ、もう絶対ってこういうアウトドアブランドには、はい、キャップあのかぶり物って絶対欠かせないと思うんですけど、うん、ちょうど新作のキャップが入ったので、うん、はい、でナイロンタッサーキャップとナイロンタッサー、ナイロンタッサー、ナイロンタッサーは何ですか、ナイロンタッサーはですね、うん、脂肪感がありまして、うん、シャリ感、暑い夏でもさらっと着用できます、あの本当にシャリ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 してるの、軽いの、あの、はい、発色もだから綺麗なのかな、なんか、うん、その山さんってちょっとネオン系のオレンジとイエロー、うん、そうですね、うん、シャーベットカラー、シャーベットカラーだよね、内側の素材が多分こう、うん、額の側の内側の素材が、うん、あこっちの方が分かりやすいかな、分かる、うん、はい、軽いよね、本当素材自体が、素材がですね、消臭抗菌、うん、おおいいですね、で速乾性がね、軽本当柔らかくて軽くて、うん、まあ、どっちかっていうと、うん、なんか冬向きというか夏向きな素材感 で、ね、で、うん、ちょっとね割とね浅めなんですよ、だから女性は割とかぶりやすい、うん、すごくかぶりやすいかなと思います、柔らかさもあるし、あのカチカチのなんかこうベースボールキャップっていうよりかもうちょっとね柔らかさのあるキャップですね、うんうんうん、でサイズももちろん調節可能です、フェーズリボンついてる、うん、でね値段も4,500円、ああいいよね、手頃ですね、うん、ここでね調節可能です、ここの長さで、あそうかそうか、うん、ここでカチャって、そう後ろでカチャってして調節可能です、はい、でロゴもなんかね、わ、ね同色の刺繍なんですよ、だからあんまりロゴもね刺繍、あのロゴ刺繍もあんま主張してなくて、結構これはファッションで街に使いにおすすめです、可愛い色もここにある、そうだね、でもそれもねちっちゃいし結構そんなに主張してなくて、これかぶりやすいと思います、はい、で私がかぶってるのは実はすごい機能があるんですねこれはこうやって後ろにこの日よけが、これなんていうの？なんていうんですかね。このシェードがついてます。ヘドン。後ろ。これね、私みたいに髪短い人にはめっちゃ必須アイテムで、うんうんうん、首めっちゃ焼けるし、あと海とかサップとかにはね、絶対これ必要なの。で、私が結構持ってるこういうキャップって、これ取れないんですよ。で、はいはい、私が持ってるのは全部取れないんだけど、これは全部ここが取り外しが可能なの、それもねいいなって思います、メッシュだったりするのも意外と珍しいかも、ここが
これはね、ほんとね、カヌーとかサップとかする人ね、絶対、うん、粒もそこそこあるし、そう、あのちゃんと紐もついてるし、で、サンシェード、サンシェードか。で、この紐も取り外し可能だし、すごくこれ機能的でいいですよ、うんうん、水遊び、あのもう本当にあのお子さんの公園を付き合いするとか、街でも今日差しすごいから、うん、これあって全然損はないと思う。そうですね、うん、やっぱりこう前にノースフェイスの話でも言ってたんですけど、うん、この紐っていうのはね大事だよね。結構いい紐だよねこれね。船から降りた瞬間に飛んでいってしまったそれは見たって、うん、はい、あの大事だなって思ったので、うん、これはですね、これはサイズ調節はないのかな。 あるか、ある、ある、え、あるわ、ある、え、ないかこれはアゴ紐がまああるので、あ、そっか、だからないのか、はい、ないですね、これサイズ調節はないです。でも意外とこう、あの素材が柔らかいから、そうですね、うん、薄いから、うん、その重たいと重さでこう煽られた時に飛びやすいんですけど、うん、割とその頭に柔軟にフィットするっていうのがありますので、ね、いい、はい、なんか本当かぶってないみたいな感覚だよね、うん、あんまりこう圧迫感とか、うん、なんか群れ感とかはなくて、ないね、これ気にならないっていう薄さになってるかなって思います。後ろにね、こうやってね、うん、刺繍が入ってる Believe in your adventures、畳めていいかも、ね、めちゃくちゃちっちゃく、ちっちゃくね、かたためて、ね、旅行の時には持っていくと絶対いいですよね、うん、あとこれは、あとはちょっと早く販売、そうですね、なのでちょっと色がなくなってるんですけど、焚き火シリーズって言って、あのちょっとサイズがちっちゃかったですなんでしょうか、うん、何年素材、何年素材ですね。で、何でかっていうと燃えにくい素材なんですけど、うん、ランガさんにはこう焚き火シリーズっていうのがあって、その何年素材で作られたあの素材のアイテムがあります。うちはこのキャップと、あとでしょうか、サコッシュバッグがある、うん、お揃いでありますね、うんうん、まあ、それ一緒のやつした方がいいかな。そうか、うん、ちょっと燃やしてみるってことはできないのでもったいないからただやっぱりこうキャンプ燃え移ってしまうっていう、そうですね、なんか用心に越したことはないよね、はい、うん、ですごくその本格的な素材を使ってるんですけど、まあ、普段使いで全然こう、うん、あの人何年素材だとか言われないのでこのキャップはね47とのコラボのキャップなので、はい、なんかザ、NBL とかで使ってるベースボールキャップと同じなので、結構ね形もね綺麗です、はい、中のテープっていうんですかね、うん、中のテープとかこの裏地というかここに47って書いてありまして、うん、ストリートブランドなんですかね、本当にキャップのブランド、キャップのブランド、うん、キャップのブランドです、はい、うん、まあ、そこのこうベースデザイン、うん、そうですね、使われてるので、うん、まあ、なんかこうなんですかね、しっくりくるというか、そうですね、あの形かっこいいよね、うんうん、もちろんユニセックスです、はい、形です、うん、で、あ、タキビサコッシュ、タコッシュ、サコッシュとタキビのキャップはちょっとこれだけの色になっちゃったんですけど、うん、はい、タキビシリーズですね、はい、あのサコッシュって、うん、うちには入ってきてないですけど、うん、焚き火マウンテンパーカーみたいなやつにくっつけられるらしいんです。ああ、そうなんだ。そう、なんかこことここか、こことここかな、確かに、なんかそういう、例えばリュックとかにつけたりとか、はい、なんかここか、ああ、エプロン的なものですけど、はい、そういうこともできるそうです。エプロン的なものにつけたりとかもできそうだね。できそうですね、うんうんうん、これも結構機能的、機能的にな、厚みはなんか出づらく体に沿うようになってる、ね、そう、体に沿うようになってる、うん、割と中も仕切りはちゃんとあります。これは本当なんか女性も男性もお子さんもみんな家族でシェアできる感じです、うん、もうちゃんと肩も優しくなってて、うん、で次は、あとまあ寝袋系のものかな。やっぱり南亜といえば寝袋、世界で一番有名な寝袋ブランドとして有名なんですけど、その寝袋の素材を使った、はい、
こう携帯の寝袋ケース携帯の寝袋ケースですね。色がですねこんな風に携帯を守る、ね、だからスマホの寝袋ケースでスマホの機種とかは問わないです。もうどんなあの機種とかでも大丈夫な寝袋ケース、これをこういうところにつけたりとか、うんうんうん、これできるのでかけたりとかできるようになってます、うん、携帯電話は意外にも温度変化とか、うんうん、あー、そうだね、結構弱くて弱いだよね、はい、私も過去に2台ほど月に連れて行ったら、うん、あのもうつかなくなっちゃったこともあったんですけど、うん、あの寒さ、まあ、その時は寒さ、そうだね、うん、だからこの子はまあ本当にオールシーズンです。なんかまあある意味衝撃を吸収するちゃんとね、うん、ダウン入ってるんですよ、ね、ちゃんとダウン入ってるからあのまあ衝撃を吸収しつつそのね気温の変化もあのダイレクトに受けづらくなるので、うん、なるので、うん、はい、別にこうダウンなんですけど冬じゃなくても夏でも、はい、かわいい衝撃吸収だと思って、うん、かわいいもんだっていただいたらすごいかわいい、うんうん、あの全然こうお金とか、あ、確かにあの携帯だけじゃなくても大丈夫、鍵とか、そうだね、はい、車の鍵とか、うん、結構今電子だから、うん、ちょっと衝撃に弱いのでそういうの入れてもいいと思うし、あの、お値段がね2500円とかなのでプレゼント、ちょっとしたプレゼントにすごいおすすめです、うん、あとこれは、寝袋の素材を使った、エコバッグ、うん、だからすごく、薄いけど丈夫、すごく薄いでこんなにちっちゃいむしろこのギュってやつのそうこんなにちっちゃくなる、ね、これもちっちゃくした時に寝袋になってるんですよ、こうやって南岸のマーク、はいはい、そう、かわいいそれがかわいいんですよね、うん、で大きさもねすごいこれほんとほどよくて、うん、エコバッグって今もうほんと私たちの生活になんか欠かせないアイテムだから、うんうんうん、バッグにこういう風な片びらとかつけてこう1個もう各持ってるバッグとかで1個ずつも入れててもいいかなって思うぐらい、うんうん、忘れちゃったってことそうあるから、もうこんなちっちゃいんだから確かに、うん、これはね本当にねもう絶対持ってて、うん、いくつか持っててもう本当ね絶対重宝すること間違いない、うんうんうん、あのお値段もね2000円なの、うん、だからもういろんな色こうやって何回もこうやってロゴ入ってるんですけど、もうベーシックな黒とか、うんうん、なのでさっきのね携帯ケースと同じ色の展開です。黒グレー、うんうん、パープル、こういうハッピーな色でまとめてこう 色は小物で使いたいみたいな、うんうん、あそうでも可愛いよね、可愛いと思いますし、こうバッグと帽子っていうセットでプレゼントとでも可愛いと思う。これ本当ね男性でも女性でも使えるから、うんうん、あの本当になんか家族でこうやってなんか、ね、うん、持っていくのに入れておくと絶対便利だと思う。いろんな車に乗せてもいいし、うん、あ忘れそうだ。そう。そしてこれはもうちょっとメンズだけのサイズの展開になってるんですけど、ナンガとテバのコラボのサンダルがあります。これは結構25センチから。スタートなので、まあ、女性の方でも 24.5 ぐらいのサイズの方だったら履ける。手羽のこの形はちょっと細めのサイズなので履ける感じか、サイズ感です。かっこいいんですよ。赤いのが、うん、あの普通の手羽のインラインには、うん、こういう赤いのはないないよね、はい、なのでコラボコラボで珍しい、はい、と思います。限定の、うんうん、限定のアイテムです。はい、はい、これもプレゼントにもすごくいいと思います、うんうんうん、でもサイズはねそこまで足のサイズがこう、そうだね、密じゃないないし、そうで、あともう手間ってやっぱりこのスポーツサンダルのパイオニア、一番最初にスポーツサンダル作った人だと思うんだけど、やっぱりグリップ性とか心地とかめちゃくちゃいいから、うん、あのね、お父さんお子さんでも、うん、旦那さん、うん、旦那さんとかねすごいいいと思う。おすすめです。限定アイテムです、はい、そんな感じで、そんな感じですね、はい、本日は、うん、ナンガのハイスペックで手も日常も使えるアイテムをご紹介しました、はい、はい、最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。